痛そう。こうやってから見て手見て、こうやってからこうしてね。待って。ガチャン。誰だ？ほぐす？順当か？順当だね。順当の感じ。1、3。リカは頑張ったでしょ。さっきちっちゃいから。さっきあるからね。せっかく。